今からお話しすることはオリエントが統一される物語です。今から約5000年前、ここにあるティグリス川とユーフラテス川の間括弧メソポタミアの、下の方括弧バビロニアでシュメール人が、小さな国括弧都市国家を作っていた頃、メソポタミアの上の方にはアッシリア人という人たちがいました。そんなある日、バビロニアの上の方にいたアッカド人という人たちが、メソポタミアを統一しました括弧アッカド王国。それからしばらくして、アッカド王国が弱くなると、シュメール人がウル第三王朝という国を作って、メソポタミアを統一しました。ウル第三王朝が弱くなると、今度はこの辺りにいたアムル人という人たちがやってきて、メソポタミアを統一しましたカッココバビロニア王国、バビロン第一王朝。しばらくすると、ここにあるアナトリア半島にあったヒッタイト王国が、コバビロニア王国を滅ぼしました。するとバビロニアにはカッシート王国ができ、メソポタミアの上の方はミタンニ王国という国ができました。次第にミタンニ王国が強くなってくると、アッシリア人を支配しました。またここにあるエジプトも強くなってきました。そんな中ヒッタイト王国は、鉄という硬くて強い金属が作れるようになりました。馬に引かせた車輪がついた乗り物括弧戦車を鉄で作り、ミタンニ王国やエジプトを弱らせました。するとアッシリア人はミタンニ王国から独立しました。そんなある日、ここにある地中海という海の島々にいた、海の民という謎に満ちた人たちは、ヒッタイト王国を滅ぼしエジプトを弱らせました。ヒッタイト王国が秘密にしていた鉄を作る技術が各地に広まります。アッシリア人はヒッタイトが使ってた戦車をさらに強くしました。また戦車では通れないような地面が盛り上がったところでは、馬に乗った兵士括弧騎兵を使い、城壁で囲まれている町括弧都市には、巨大な槍で城壁を壊す武器括弧波状杖を使ったのです。しかし都市を占領するには時間がかかるので、兵士は収穫のために畑に帰らなければいけません。そこで常に組織されている軍隊括弧常備軍を作って、都市が降伏するまでいつまでも封鎖できるようにしたのです。こうしてアッシリア人は、この辺りのオリエントという地域を統一しました。括弧アッシリア帝国。そんなアッシリア帝国は支配した人々が反乱を起こさないように、各地に強制移住させました括弧強制移住政策。また反乱が起きたらすぐに鎮圧できるように、山々を切り分けて石を敷き詰めた道路を作り、乗り物だったらばという動物や休憩できる場所を、一定間隔に置いたのです括弧駅伝制。そして二度と反乱が起きないように残酷に鎮圧しました。手足を切断して殺害したり、城壁に首や腕、手や唇を晒したり、目をつぶし歩かせてアッシリア帝国のヤバさを語らせたりしたのです。しかし反乱をなくすことはできず各地で絶え間なく起きました。そしてアッシリア帝国はバビロニアにできた新バビロニア王国と、この辺りにできたメディア王国によって滅ぼされたのです。こうしてオリエントには新バビロニア王国やメディア王国や、エジプトやリビア王国ができました。リビア王国の中心地サルディスでは、金という金属がたくさん取れたので、初めて金属で作ったお金括弧鋳造貨幣を作りました。そんな鋳造貨幣は重さが一定だったので取引するのに便利でした。また新バビロニア王国では、支配していたここにあるユダ王国が歯向かったので、ユダ王国を滅ぼしてユダヤ人という人たちを、国の中心地バビロンに強制移住させました括弧バビロン捕囚。そんなある日、メディア王国にいたキュロス2世という人物が、メディア王国を滅ぼしてアケメネス朝という国を作りました。さらにキュロス2世は、リビア王国や新バビロニア王国を滅ぼしました。そんなキュロス2世はアッシリア帝国と違って、支配した人たちに優しくしました。バビロン捕囚されていたユダヤ人を元の場所に帰らせたのです。またキュロス2世はゾロアスター教という教えを信じていましたが、支配している人たちに強制させるようなことはありませんでした。ゾロアスター教とは、この世界は善の神アフラマズダと、悪の神アーリマンが戦っている状態だけど、いつかアフラマズダが勝つ時には、いいことをしていた人だけは救われる、という教えです。キュロス2世が亡くなると、カンビュセス2世という人物が王様になり、エジプトを支配したことでオリエントは再び統一されました。カンビュセス2世の次に王様になったダレイオス1世は、アッシリア帝国の駅伝制をさらに整備して、ここにあるスサとサルディスを結ぶ大きな道路、括弧王の道を作りました。またダレイオス1世は各地を分けて、サトラップというリーダーに統治を任せました。そんなサトラップが裏切らないように王の目や王の耳という、サトラップを管理する役割の人を作ったのです。それからダレイオス1世は、
ここにあるギリシアを征服しようとしましたが、うまくいきませんでした。そんなある日、アケメネス朝はギリシアに現れた、アレクサンドロス大王という人物に征服されたのです。